あ、ももさんお疲れ様でした。まためっちゃ吠えて惚れとるっすね。どこ走ったらいいかがわからん。やばいよね。これが一番きれい、道はきれいだけど。いやー、でも角がやばいところがあると思って。いやー怖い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 。ですよね。お、ナイス。おー、ナイス。うん。余裕じゃ、余裕じゃ。Thank you.
ナイスちょっとこれ怖すぎるっすね。このスタートが怖いっすね。やっぱそうよね。まずこれやるのが大義っすね。やだやだ。しかもめっちゃ動くっす。あー下がね。で、あこきついとこ越えたらそうでもないんですけど。はあ。ただちょっともう弾いとるけん少し。ちょっともうフロントが浮いとるけん。抑えたらやろう思うたらもうシッティングになるぞ。もうダメじゃん。足バタバタじゃん。バイクが暴れてない。あ、バイクどこラインいたんすか。いや、一緒のライン。さすがです。いや、余裕のクリアでした。もう俺はこんな必死こうて、ギリギリクリアの中を綺麗にいったんでしょ。え、めっちゃ綺麗に。こんなギリギリでから怖い。いや、怖えな。いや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 。うん。すごい余裕で行っちゃったけ。すごいですね。やっぱ。雨だろうね。勢いドッカンでやるじゃないですかね。これ勢いからやるは勢いじゃないんで。うん。逆にあの勢いで上がらんやけんところは、あのエンジュールのライドにバッタリ。スピードで上がって飛ばします。勢いだと絶対やられるところは、どうしても飛ばして飛ばして飛ばして。もう一回やるかみたいな。春川さんがやらかしとるけん。デッドカイだからこれでやらかすでしょ。もうどっちかというともうラインを読んで合わせて登る。それちょっと見てやらんには怖いですから。うーん、それでどっかに切れんすかでしょ。やっと帰ってきた。お疲れ様でした。乗りたいけど、なんか乗りでなんとなく行ってみようだと。うわー怖い。今先行っていただいたんで。はぁ、ちょっと聞いてないけど。これやらない芸能界。何やでもそれ1回目からやらないけど。あー確かに。どうですか笹さん。まあ、行くとしたらなんかあの真ん中のあれしかないかなと。あーやっぱそんな感じなんだ。あれ以外はもはや草むらとか一緒思いました。ラスベガスが3本あるんですよ。で今使われてるのがここで、はい、前まではここだったんですよ。向こうのはちょっと石が多いんで。そうそうそう、跳ねるでしょうね。もうやっぱりみんな走ってないともう石だらけになりますもん、ね。先週のレースはここを使って。そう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 。いやどこ走ったらいいかよくなんですもんね。一番右も多分下から初速ついとけば。あ右側ですね。あ右か、まあ、そうね、ふかふかだけど下でちゃんと加速していけば多分。へぇ、半分までいけば多分もう通せていけるんで。おぉ、半分までいけりゃもう半分で傾斜が変わるんで。あそこまでにいかにスピード乗せとくかで。怖いわ。よし、やりますか、もうちょっとここで。いや、もういいよ、俺は。いいっすか。俺もあんまりやる気起きて。騒いてます、騒は。うん、俺は全くやる気が大きいんです。練習ですよ。お、やる気ですよ。さすが日曜休み。いやでも変わった。こんなに。で怖かったっすよでも。あと私はラスト出さない。ラスト、ね、すごい。それができんのですよね。もうなるべくフラクションを切らさないようにかけ続けていかないと。あすごいことですね。タイヤの風。いや。セクション練習ですね。私もやりますか、もうちょっと。次行きます。行く。笠さん。どうぞ。いや、俺は行ける気がせんのんで。馬ってもうフロント完全に浮き落とすの。でしょ。うん。あ、浮き落るわ。よう最後耐えたな。あの超えた後からね。ミスト戦略って思いながら下げた。まあまあな角度だね。だから一回グエってなるけん。うんうん怖い。もうデロデロになります。もうエンジン開けても。もうついてこうみたいな。全開にしとるのに濃くなるだけ。中でちょっと左に逃げながら上がる感じかね。どうぞ。
どうぞ。左の手。あと俺見たかったっすわ、登ってる、登ってるところ。ああ。俺見れてないですもん、ちゃんと。確かに。トライアルの見たい。うん。トライアルの人結構見たい。ちょっとどうやって登るか見たい。うん。はあ。いつもより今日三三 S だけ今日登るっすわ。はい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 。出なかったら登ってないかもしれないよ。M5B じゃ登ってない。ああ厳しいかもしれん。かっこいいなトラシャ。うん。かっこいい。俺の乗り方、俺の登り方。パタパタの登り方でいや、登れば一緒です。やってみよう。うん、これで散らかるんじゃどうぞ。お。うん。じゃあ一番左ラインにしてみましょうか。あ、ガレラインを。ラインがようかな。うん。お。あ。怖いですよね、あのライン。シャドが急なけ。怖いんですよ、単純にちょっと。いや、だって結構シャドあるもん。あるっすよね。よう行ったと思います。うん、よう、すごい。まだ行けそうにないんだけど。さすがです。めっちゃ綺麗。その代わり下からなるべく止めないように。ああ。はい。多分あの入り始めた瞬間のスピードが多分全然違う。違うっす。うん。ぐっと上がってそこからもう加速し続けるので。ああ。で今あの上から下ろすの超大変だろ。多分半分ぐらいまではもうしっかり開けて、あとは戻して、はあはあはあ、切った瞬間にも前に戻してるんで。3人だけ下ろすしかない。ああ逆がいいな。できればね。もっともっと短い区間でやらされるんで。はあ。ほんまに。ゼロ発進とか。そっか、そっからの加速か。そうですね。だからあの上で多分180度ターンぐらいさせられて、1個棚の上で180度ターンするとか、上で上がってあの辺りでターンしておるとか意味がわからんトライアルって究極のあのド M なんで確かにそう聞いたらほんまそうですよね。スピードに頼れないところが多い。うん、うん、怖っ。土の上走ってるのは3年ぐらいなので。ああ、そうなんですか。トライアルと一緒ぐらいで。へえー。お、いったいった。あ、おお。あれが嫌だから止まれたくないですね。確かに。いい感じで。俺はあれが嫌だけやりとうないですもん。から。最悪投げる前に飛び降りるから。本当にあの最初の加速区間でどれだけ。ああ、まあまあでもグリップはしてるので。まあでもしてましたね普通に。でグリップしてるから多分まくれたんだと思う。確かに。もう乗って降りる？おお、怖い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 、支えとる。後ろが前を追い込もうとする。普通にあれが降りてこいよ。ああ、マスか。上がったラインだったら特に何もないんで、跳ねそうにない。ああ。それぐらいはもう普通に降りてこい。恐
恐ろしい、恐ろしい競技じゃやっぱり。でも70歳ぐらいのおじいちゃんも10代の若い子なのかも、みんな同じことやるのか。はあ、おお。ある程度技術があれば、トライアルの技術があればなんとかなるらしいんですよ。へえ。ナイスです。ナイスです。なんかあれを見たらちょっと行く気がなくなる。ぜひ上がってほしい。セロで上がられたらやっぱり来ないので。確かに。上手い人はセロで普通に上がってくるんですよね。速度が乗らんと怖いっすよね。あくまでも加速できない。うん。やめとった方がいいんじゃないかみたいな。いやでもなんか足りんような気がするもん。だからはい、賛成です。エッチさんしかマスタークラス走ってないけね。あ、そっか、あ、そっか。エッチさんが練習したいとこへちょっと連れてってください。いやいや、練習も何もないです。普通に一周行ったとこを回りたいぐらいです。あ、行こう、ついていく。あ、俺先頭です。いや、だって、あ、そっか。そっか。ちょっと福本さん2番手。あ、大丈夫。いやいや、憧れがれですもんね。いや、斜めのところで、斜めのすり鉢上がるところでちょっと遠慮してしまった。ああ、そこね。外回りしてたから、外回りしてちょっと遠慮があるんですよ。あ、そんなことができない。その私
ことを曲がって、もう真っ直ぐですよね。空の人は歩いて下にするもんね、きちっとね。そうですね。知らんとこ、勢いで行けやーいうのは、きちですよね、それ。基本的にはやらないですね。真ん中は見るんで、はいはいはい、ほぼ読めるんで。ああ、もうそこでいいですよね。寿司屋さんに行ってみますか。はい、じゃあ、ちょっと延期さん先頭で。え、あっちから行ってんす。